絶対熱いでしょ、中身がスープ、スープ入ってるから。うわせーの、お得意じゃん、はい、どうでしょう。Guys, itu burungnya guys. Gak kayakin aku. Parah. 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 Minasan. Konnichiwa. Ni hao.日本ジーワね。はい、日本のね一番有名な中華街、横浜のみなとみらい元町中華街に来ております。はい、で今日はお昼ご飯で食べ歩きでなんかいろいろね買っていきたいと思うんですけど、それのやり方を全部男気じゃんけんで決めて。男気じゃんけん、いいね。全部男気じゃんけん、全部全部やば、全部怒ってあげるわ。ゆずけお願いしますね。セレステお願いします。だからゆずけいつも買ってるから、ね、俺らも財布いらないよ。それは俺デザートだけど。じゃあ、見てみようね。行っていきましょう。行ってきましょう。Let's go! ?1 店舗目はどこですか？焼き小籠包。はい。焼き小籠包。うまそう。めっちゃ洗ってるね。土曜日だからね。有名店かな、多分。じゃあもう最初にじゃんけんしとく？最高でしょ。最高でしょ。行きましょうか。さすが。俺らさ、財布置いてく？置いてく？置いてく？置いてくか。置いてく。はい、じゃあお願いしますね。お願いします。なんかめっちゃ色あるね。カラフルだね。そうね。焼きと蒸しどっちが美味しいの？で焼きじゃない？焼きか。じゃあこれかな。じゃあそれかも全部くださいっていう。アホ。アホ。まあユウスケの金だしな。でもこれ安いね。4個520円。うん、安い安い。中華が安い。4個ね。おおおおお。三千パー。ちょっと安いね。もうちょい欲しかったね。ゼロ一つ足りてない。ゼロ一つ。確かに。おお。すごっ。あ、ここから、あ、なるほどね。うわ、来ましたー。オッケー、どうぞ。いただきます。え、一口でいい？いや、当たり前でしょ。マジ？やばいよ、これ、やけどつきちゃうよ。一口でしょ。あ、ちゃんと焼かれてるわ。ね、見て見て、すごい、ほんがりしてる。絶対熱いでしょ、中身が。スープ入ってるから。やばいって。やばい。やばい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 。絶対やばいそれ。終わったわ。終わったわ。トモヒロ無事。うん。お前？え、まあ。うわ。一口でいけるもん。うんうんうん。やっちゃいます。おお。絶対やばいよ。暑すぎ。うまっ、うまっ。でも日本人は強いな。強いな、こいつら。あ、めっちゃうまい。俺ら半分に割ろうか。俺半分かな。出汁がめっちゃうまい。え、めっちゃうまい。はい、ユニガイス。で、中身見てみてください。おお。スープがやばやばい。めっちゃ美味しい。そう、中身はスープ。いきます。無理だな、これ。いや、ユウスケ、ちょっと。大丈夫、お兄さん。顔が。いや、うんこ漏れそうなの。顔がやばい。熱っ。下手くそやな。こぼしすぎや。できないできない。じゃあスープからいただきます。普通に飲もう。スープね。うん、めっちゃ美味しいよ。うわぁ、めっちゃ美味しくない？肉の旨味、肉汁と醤油かな。うん、醤油で、なんかジンジャーもある。ジンジャー、あー、そう、ジンジャー。めんな。シャロンパワー、いいの？
マジで美味しい。マジで美味しい。甘いけど、うまい。いただきます。それでも全部いっちゃおう。うん。オッケー。ああ。目玉たっぷり。オッケー。あ、ジェラムさんですか。ミハオ。ジェラムさんですか。いつも応援してます。ありがとうございます。よろしくお願いします。はい、じゃあ次のお店は。台湾チキン。台湾。お、これあのめっちゃでかいやつか。めっちゃでかいやつ。いいね、いいね。食ったことないからめっちゃ楽しみだ。これ何個買う？2つかな。2つ？じゃあ1200円ね。はい、いいなぁ。俺か、俺とゼロか。せーの、まだ見たけど。玉ひろみなぁ。遅れたかったのに、遅れたかったのに。いやぁ、いいなぁ。いいね、俺これ一番食いたかったから。そうね、みんなにも食べさせてあげたい。ありがとう、やっぱイケメンだわ、玉ひろ。俺が 1.5 個分食べて、みんなで 0.5 分けた。うわ、めっちゃケチやめっちゃケチやはい、ありがとう先輩。こっちです。1200円ね。はい、はい、めっちゃでかい。どんな味？待って、うまっ。めっちゃうまい。衣がめっちゃサクサクなんだけど、なんか多すぎず、しつこすぎない。もう肉が分厚いよね。そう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 、めっちゃ柔らかい。外側はちょっとシナモンの感じある。うんうんうん、肉めっちゃ柔らかい。すごいな。見忘れたけど、このデカさ。デカ、むしろの顔ぐらい。めちゃくちゃデカい。皆さん見てみて、終わりだよ。いただきます。いただきます。え、なんで？めっちゃうまくない？めっちゃうまいよ。やば。なんかシーズニーシーズニーシャー、なんかイルシャにもある。あ、いいよ、いいよ。これでもね、ちょっと味が薄いから絶対チリソース買える。あなんでもチリソース。チリソース。確かにチリソース絶対うまいよ。はい、次の店はこれで。なんか絶対面白いな、そのイカ。イカの丸揚げ、初めて見た。へぇ、形もそのまんまや。うまそうだから。どういな結果ですか。一本ね、一本ね、でっかいから。ホットコーヒージャンメン、ジャンメン、ぽい。はい、これでしょ。はい、これでしょ。はい、これでしょ。しゃ、やばいな。勝ったわ。勝ってあげるよ。大塚フラグかな。これ勝ってあげるよ。これも勝ってあげるね。せーの、お得じゃけたけど。はい、これでしょ。うわ、悔しい。イエス。じゃあ、丸揚げ買っていきましょう。頑張れ。首が。お願いします。イカの丸揚げ、はい、1本、ね、1個ね、はい、ありがとうございます。700円ですけど、はい、ありがとうございます。はい、どうぞ。はい、300円の開始です。はい、ありがとうございます。終わりだ。Let's go。 でこ、さあ、でかどうぞ。いただきます。うわ、イカは絶対うまいやね。うわどっちが食われてるかわからんぞ。あっこ熱い。いただきます。うまいよ。もうなんで足1本だけ残すの。うまうまい。うまこの塩めっちゃ効いてて、うまい。うまっ。足1本だけ食べます。うまっ。もっといきたいね。余裕。マジでうまい。おいいね。うまうまい。辛いんだけど、イカは間違いない。イカが淡白だから、そこまでその脂っこくないというか。うわ、すごい鼻にきた。うわ、イカ美味しいね。うまい。確かに甘くない？いい感じのしょっぱさ。ね、
さっき非常に美味しい。チリソースは？チリソース？チリソース？チリソース。チリソースかけて。よし来た。やっぱ違うっしょ。チリソースやばいし。これのお手製。やば。ねえよ。かぶりついたら胡椒が鼻にきてすぎた。うまいね。うまふぎゅう。いい買い物したね、ユースケ。うん。これはうまいだけど、そのもっとうまい理由は無料だから。まあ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 。はい、ラブ先輩。はい、どういたしまして。さまざま。綺麗。素晴らしい。硬い硬い。歌舞伎の顔面みたいな。オーケー、めな。はい、皆さん、次これですね。めっちゃ並んでるっすよね。なんだろう、チャーシューメロンパン。チャーシューメロンパン、わお。チャーシューのメロンパン、わかんない。絶対合わないよ、チャーシューとメロンパン。そう、メロンパンでしょ。え、中に入ってんの？でもさ、香港ナンバーワンだよ。え、やば。ちょっと買おうか。はい、ましょう。そろそろ勝ちたいわ。オッケー、はい、せーの。あ、どこに、ザクザクぽい。わー、せーの、ダメダメ、ぽい。あー、勝ちたいのに、勝ちたかった。この勝負勝ってえな、そろそろ勝ちて。なんか、見つけ方だ、俺笑うわ。おとごりじゃんけん、じゃんけん、ぽい。あー、いいなー。ずがー、ちょっと違かったな、今のは。まあ嬉しいけど、嬉しいけど、嬉しいね。嬉しいけど、ちょっと今のなんか展開的にユースケだったら思わなかった。違うわ、こういうところ大塚ダメだわ。本当大塚ダメだよね、マジで。本当ダメだよ、全然分かってない。こういうところよ、大塚。インスタのアカウント乗っ取られる。あ、3個のやつ2つ。1295円。うわー、6個ですね。また、チワ、大塚。これ1位じゃない今。今1位、踊り出た。いや、え、あ、そうね、これ1位だ。踊り出た。いいっすね。ダークホース現れた。いいっすね。ちょっと男気出して2個食べる。はい、俺負けた。はい、ガイス、それじゃあ。え、やっ、柔らか、柔らか、やばい、やばい、柔らか、やっぱ、これめっちゃ柔らか。そう、これ、軽っ。これ、美味しそう。軽軽い。中身は、おー、あー、確認だ。いただきます。いただきます。あー、なるほど。中はあの角煮まんみたいな感じなんだけど、外がめちゃくちゃメロンパンの生地でふわふわでサクサクして。でもメロンパンの味はない。あ、普通の生地だけ。そうね、生地がでも結構甘いから。そうそうそう。 OK、 いただきます。ブロミはまたまかねやめね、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 やめ、優しい、優しい、いただきます。うん、うわっ、はい、うお、サクサク、やばっ。やばっ。いきます。うまくね。待って、確認食えてない。うまいけど、これもう中からさ、チャーシューがさ、またプチワーって。プチワー。こんにちは。うわ。角煮甘くない？やばい。角煮めっちゃ重い。あと、やっぱこの生地がサク、サクふわ。サクふわ、サクふわ。うわ、合う。おめえさん、こぼしすぎだわ。まかふわ。ブルブルミヤマガネです。まかがね、まかがね。めっちゃ甘い。素材、生地がね。甘い。甘い。そうそうそう。デザート、デザート。デザートじゃねえよ。中、中確認だよ。そうそうそう。デザートとメインコースのコンビネーション。うまいね。うん。じゃあ、じゃあ、これじゃんけんだ。じゃんけん？これは普通のじゃんけんだ。じゃんがち2人。じゃんがち2人。オッケー。最初はグッじゃんけん、こい。まあまあね。まあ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 、今までね。せーの。最初はグッじゃんけん、こい。しゃ、これいつも負けてる。絶対お前にも勝たせない。これはこれはマジでジェノムだけはちょっと違かったよ。いいね、いいね、美味しそうに食べるね。はい、次はこれですね。なんかパンダカスタード。
チョコレートカスリパンパンダ。じゃあ行くわね。はい、おどろぎじゃけんじゃけんぽい。あいこでしょ、あいあいこでしょ、あいこでしょ、あいこでしょ。やばこいつ。なんで俺、なんでマジなんで、どういうことマジで強いやつ。せーの、おどろぎじゃけんじゃけんぽい。あいこでしょ、せーの、おどろぎじゃけんじゃけんぽい。しゃ行ってこい。何味がいい、どれがいい、どれがいい、どれがいい、これでしょ。チョコレートパンダマン、チョコレートパンダマン。はい、ありがとうございます。かわいくね。ありがとうございます。かわいいな、かわいくね、かわいいね。はい、うぅぅやば、guys barusan di in burung guys do やばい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 やば、最悪。DA-in burung. やられたな。やばい。やば。まあじゃんけん負けまくったからな。やばい。これ。これはねやばい結構。もうそういううんちだもん。さっき俺。うわー。うわー。Guys, itu burungnya guys. Yang E-in aku. Parah. Parah. やばい。ありがとうねみんな。うんこ処理マスター。マスターじゃねえ。なんかさ、忘れ星の動画の中でいつも面白いこととか意外なこと、意外なことじゃあった。そう、いつも。 OK guys、 いただきます。暑いな、まだ。うん、何味、めっちゃ柔らかいし、チョコレート。うん、なんかチョコレートがなんかちょっと濃いというか、液体じゃないよね。そう、液体固まったけど、うん、なんかちょっと固い。そうね。パン粉みたいな。そうね。これチョコレートなのかな。なんかチョコレートの味あんまりしない。いただきます。チョコレート。うん。すごいか。マジか。甘くないチョコレート。いや甘いけど。そこまで甘さ控えめで、なんか食感は控えめ、控えめ、小豆みたい。ああ、こしあん。ああ、ね、でチョコレートの味。まあ普通にうまい、デザート。ちょっとね、オッケー、いきます。どうすか。あ、こんなショコだから、そんな感じの食感してる。なんかケーキ系だ、なんかスポンジっぽい感じだ。結構うまい。あんた、ばあちゃん、うん、はい、皆さん、もうチョコ買いの終わり見たんだけど、一通り通ったね。そうね、でも俺まだ弱すぎだよ、じゃんけん。一回も怒ってないな。弱すぎるよ、じゃんけん。大丈夫。なんか普通のじゃんけんだったら俺いつも怒るんだけど、今回はおとぼきだからいつも怒ってもらう。いいね。ね、いつも弱いっていいね。まあね。それはだから人間の欠点も多分なんか。たまには長所になるかもしれない、ね。そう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 。いい話ですね。そうね。いい話。うわ。じゃあ最後にですね、駐車場のジャンケンをしていきたいと思います。あ、これでかいよ多分。1200円かな多分。多分1200円。1200円。やばい。の、おとめジャンケンぽい。はい、これでしょ。うわ、悔しい。さあ、さあ、さあどうなるでしょうか。せーの、おでめ、ジェンケン、ジェンケン、来い。あー、なんで弱すぎやって。なんで羨ましい。マジで弱くね。羨ましいだ。ゼロ円。やばやば、やばいい生活してるわ。行くよ。あるか。オッケー。あ、1200円です。ありがとうございます。なんでやねん。テリマカシー、マカシー。バレたパリーです。